西洋菌芝居とは、音切り草花の植物の一種。学名ヒペリカムカリサイナム。別名ヒメキン芝居。学名のカタカナ表記のヒペリカムカリシナムで呼ばれることが多い。小アジア原産の常緑小低木で、枝は、垂れ、地下茎を伸ばして繁殖していく。花期は6から7月頃で、黄色の花を咲かせる。本種は、名前が西洋菌芝居。 またはヒメキン芝居であるので、花が、同属植物の金芝居に似ていそうであるが、あまり似ていない。それより、同属の美容柳の方が本種と花がよく似ており見た。目は、美容柳の花を少し小さくしたような感じである。グランドカバーとして栽培されることが多い。以前は、園芸店などで、俗名だけを取って、ヒペリカムの名称で販売されているものは、本種がほとんどであったが、 後にヒッペリカムアンドロサイマムの改良品種にその座を奪われるような形になっている。本種や同族の美容やなぎ、金芝居などは花は美しいのだが、牡蠣の終盤は見た目に汚らしくも見える様相を呈してしまう難点がある。アンドロサイマムは品種改良により様々な色の果実をつける品種が作られており、牡蠣が終わった後でもカラフルな色彩を楽しめることから、 人気になっており、近年では、アンドロサイマムが、単に、ヒペリカムの名称で流通するのも珍しくなく、なってきている。一方で、本種もただ廃れてゆくばかりではなく、灰色が黄色い観葉種が作られており、そちらが人気になっている。ありがとうございます。